12月25日午前の取引が終了しました。日経平均株価は小幅に下げております。先週末と比べて14円87銭安の22,887円89銭で前引けとなりました。トピックス東証株価指数も 1.90 ポイント安、 JPX 日経400も 7.57 ポイント安とそれぞれ小幅に下げております。値上がり銘柄数は東証一部全体の約 35%、 722銘柄でした。これに対して値下がり銘柄数が約 61% の1250銘柄、ほぼ2対1の割合で値下がり銘柄の方が値上がりを上回っております。トピックス規模別株価指数もいずれも下落しました。大型株指数がマイナス 1.8、 中型株指数マイナス 0.7、小型株指数がマイナス 9.7 といずれも小幅に下落、あえて言いますと小型株指数がやや大きめの下げということになるでしょうか。新興市場も含めまして小型株にも下落するものが増えました。商いは非常に低水準であります。売買高は5億2600万株余り、売買代金は7700億円余りにとどまりました。8000億にも届いてないということでありまして、単純に2倍しますと1日通して1兆5、6000億円規模にとどまるという水準であります。もともと週初ということもありますし、クリスマス休暇入りで今晩の欧米市場がクリスマスの祝日で休場になるということもありまして、海外投資家、外国人投資家の動きが非常に少ないということが影響しております。国内の大口投資家、機関投資家も年末年始の休みが近いということもありまして、積極的な売買を手控えておりまして、結果として商いは非常に低調であります。日経平均前引けはマイナス14円、小幅な下げとなりましたが、寄り付き段階では小幅なプラスで始まりました。特に積極的な手がかり材料があるわけではありませんが、全体的に先週にかけてやや下げた銘柄などに押し目買い、買い戻しも入ったということでありますが、なかなか積極的な買いが続きませんで、年末接近のポジション調整の売りにその後は押されて、日経平均小幅にマイナスで推移したという前場の動きであります。物色の動きも基本的には特徴、目立った動きは見られておりませんが、基本は個別物色という動きでして、下げた銘柄の中ではニトリホールディングス9843の下げが目立ちました。商いも膨らんでおりまして、だいぶ売りに押されたという動きであります。前引け段階ですと下落率 6% を超えまして大きく売られました。先週末22日に今2月期の第3四半期決算を発表しておりまして、これが市場の予想から下振れているということが嫌気されておりますし、あるいは来期2019年2月期につきまして、このままいけば減益になるのではないかというような警戒感も売りにつながったという指摘も聞かれております。逆に上昇した銘柄としましては6326久保田、こちらは先週末金曜日に続きまして2営業日連続で上場来高値を更新しました。足元業績が堅調と、あるいはアメリカでの今後のインフラ投資の拡大などに期待した買いが入っているという見方もあります。あるいはインド市場の開拓に取り組んでいるということなどへの評価も足元で買いにつながっているという声も聞かれておりました。以上、今日前引けの模様東証アローズからお伝えしました。